愛いわ。楽しそうな顔してる。今日はね、ちょっとドッグラン行くよ。シャンプー行けなかったから。楽しそうな顔してるよ、本当に。ね。楽しみなんだ。お楽しみだね。よくよくまた感づいた。こんにちは。はい、いいよ。びっくりした。おお、いいね、いいね、いいね。宣伝できる。なんでそんな怖い顔してんの？ちょっとビビってる。わかんない。よくだぞ。ね、多いなって思ってるね。ああすごい追いかけられてる。うん。追えないよ。あ気になるみたい。ああまた自分からこれ言ってるんじゃない？まさる、おいで。早い。入りたいのか入りたくないのか分かんないよね。ああ、怒んない。また怒られるよ。お
大丈夫だよ、ちゃんと戻ってくるからね。戻ってくるから。早い早い。よかったね、来たよちゃんと。なんでだろう。紛れ込んでる。ごめんね、なんかすごい曲が流れてて。マサル。許して、パパが TikTok 見てるのね。楽しかったね。疲れたの？疲れたね。態度に気をつけてくださいとか、政治家の話を聞いてくださいとか、散々言って。